皆さんこんにちは。今日はですね、ジュニアディレクトリオということでですね、まずメンバーの紹介をしたいと思います。今日は東京から、来ております、オンピアノ八木隆之。八木さんとはですね、数年前からご一緒させてもらってるんですけど、3年目ぐらいですね、知り合ってですね、とあるお店の紹介で、知り合ったんですけども、CD がサンプルで送られてきてまして、その、内容はですね、ベン・ウィリアムさんとロドニー・グリーンと一緒に撮っている CD を、サンプルで送ってきたっていうことで、めちゃくちゃビビってたっていうのが初めの、出会いだったんですけど、いざ演奏してみるとですね、本当に素晴らしいなということですね、ぜひジャズコネクションにも出てほしいなと思いまして、今日お呼びしました。そしておなじみの、去年も一緒に、出演しましたね、名古屋出身の、素晴らしいと思います、大森博。大森さんともですね、長い付き合いですね、またいろんなチャレンジをしていきたいなと思ってます。ベースはディメイヒロキです。よろしくお願いします。では今日は時間が短いですね、次の曲に行きたいと思います。次はですね、曲の紹介しないですね、1曲目はですね、ポルカドッツ、&ムーンビームスというですね、八木さんがですねリハーモナイズした、素晴らしいアレンジの、曲でした。2曲目はですね、ピーター・マーティンというですねピアニストの方で、ジョシア・レッドマンとかと一緒に、やっている素晴らしいピアニストです、ね、キューバ・ニューオリンズという、曲を演奏してました。ではですね、次の曲は僕が最近好きでやってる曲なんですけど、ローラという、ね、曲をお送りしたいと思います。
ローラという曲をお送りしました。実はこのツアー中日でして、先週ずっと八木さんとですね、西日本ツアーを回ってまして、今日からまたスタートということですね。明日に、津の、ブランというところで、トリオで行きまして、で明後日ですね、最後にあの名古屋のウィズというところですね、そこでライブしてこのツアーをとりあえず一旦終わりになるんですけど、今日もし気に入っていただいて、またもうちょっと聞きたいなという方はですね、ぜひあの明後日のウィズというところで、7時半から、ライブしてますので、ぜひ来てください。よろしくお願いします。そしてですね、 CD の、今日八木さんは2枚持ってきてますね。2年に1回 CD 出したんですけど、そうですね、すごいペースで CD を、出してるんですけども、僕もぜひね作りたいなと思ってるんですけど、その CD をですね、あの2枚と、そして大森さんのドラミストというね、ドラムでメロディーを叩くという、世界で2人しかいない技を、そのですね、ドラムで本当メロディーを全部叩いてる、アルバムになってます。その CD をですね、ぜひ受付にあります。そしてあの僕がひなりつくんとですね、コーナーの途中でですね、あの2人でリオで撮った、アルバムがあります。コンサートホールですね、今日みたいなところですね、あのライブしたやつをそのまま、CD にしたという、CD がありますので、ぜひ皆さんも手に取ってください。最後の曲はですね、フォーブラザーズという、曲なんですけど、これは大森さんの CD に入っている曲なんですけども、超絶メロディックなドラムを今から披露していただきます。最後にですね、フォーブラザーズという曲をお送りしてお伺いしたいと思います。今日はありがとうございました。